大逆転ラジオ。大逆転裁判、大逆転ラジオ、ラジオ第三法廷へようこそ。アイリス・ワトソン役の久野美咲です。はい、大逆転裁判、なるほど龍之介の冒険、プロデューサーの小島慎太郎です。はい、どうも。はい、はい、ではではまずは番組の説明をよろしくお願いします。はい、といよいよ1ヶ月を切りました、うん、7月9日木曜日にカプコンさんから発売予定の任天堂 3DS 用大法廷バトル、はい、大逆転裁判の魅力を思いっきり伝えていく番組です。よし、いいぞいいぞ。はい、すいませんあのですね、はい、実は1回目にゲストで来てくださった、うん、なるほど龍之介役の下野紘さんの声がサンプラーに入って、うん、あの今スタジオに用意されているんです。これサンプラーね。はい、うん、サンプラーです、うん、あのいっぱいあのボタンがあるので、うん、押してみますか。押してみましょうか。はい、待った。お、ま、ちょっとちょっと、はいはい、異議あり、異議あり、異議なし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 、もう一回もう一回イチャイチャすんなよなんだよ、喋りたいわ早く紹介してくれ、早く行きたい、もう入って次行こう。サンプラーこんな感じです、はいはいはい、今回も豪華なゲストさんが登場してくださいまして、はい、お楽しみに、はい、というわけで大逆転裁判、大逆転ラジオ、改訂に行きます。そして今回のスペシャルゲストさんはこちらの方です。法的根拠ならお任せください。なるほど龍之介をサポートする法務助手、みことばすさと役の花澤香菜です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。あのオープニングのですね、はい、あの二人のなんだろうな、はい、こうお花が見えるようなやりとりになんかちょっとこう嫉妬してしまいまして暴言を吐いてすいませんでした。いやもう あのタイミングで入っていただいてね、助かりましたよ。逆にあのままずっと押しっぱなしの流れになる可能性もありましたからね次これにするよみたいな、ね、ちょっとこうフェードアウトで終わっていくみたいな一日終わっちゃうんでね、危ないとこでした。危なかったですね、はい